ではいよいよペン入れをやっていきます。まず最初はちょっとこのセリフたちペン入れにするときには少し邪魔なのでレイヤー非表示にさせておきます。そして下書きのレイヤーが必要になってくるので1枚下書きレイヤーをもう作っておきました。何もない真っ白の下書きレイヤーですね。ここから新規レイヤーで選びます。でこれネームの状態なのでネームは青に色を変えておいて、間違えないように間違ってペン入れしないようにしておきます。はい、でこれを下地に下書きを書いていきたいと思うんですけど、下書きのコツとしては書き込みすぎないっていうのが私一つ気をつけているようにしてて、もうネームの段階で私結構書いちゃってるタイプなので、もうこの1コマ目はもうこれを下書きとしてそのまま使います。2コマ目、この3コマ目がちょっと雑なので、これだけ少しここもか、この下3コマこれを少しだけ当たりだけ取っていきたいと思います。書き込みすぎない理由っていうのがあるんですけども、よくあるのがですね、下書きだと勢いが出てたのにペン入れになっちゃうとなんかつるっとしてせっかく気に入っていた線画の勢いが消えてしまったっていうのがあるんですね。それはなぜかというと、下書きってやっぱり迷いながら線を引くので線がたくさんザカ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 してるんですね。それが結構勢いの元になってまして、でペン入れをすると線が1本になっちゃって1本線でこうつるっとしてしまって、なんか面白くない、勢いのない、迫力のない線になっちゃったなっていうことはよくあるんですね。なのでもう下書きでそこまで書き込まないというのは一つの手だと思います。この辺にこういうポーズでこうしてるっていうのさえ分かればいいと思ってます。あとネームと下書きとペン入れ含めて同じことを3回やらなきゃいけないので、できれば一番最後の本番であるペン入れにエネルギーを残しておくっていう点でも下書きの書き込みすぎないっていうのはエネルギー保存のためにもいいと思います。3回も同じことをしたくないからね。で私さっきからすごいくるくる左右を反転させてると思うんですけど、これもショートカットキーの中に入れてます。割と頻繁に使います。左から見て違和感がないのか、右から見て違和感がないのか。結構左右は人の目もそうなんですけど、やっぱり対象に見ることがあんまりできないので、見れる人の方が少ないんじゃないかな。こんな感じです。はい、次いきます。これはもうペン入れ別に下書きいらねえけどこれでいい、これで。はい、でこのページの中で一番力を入れなきゃいけないコマですね。力を入れなきゃいけないコマほどやっぱエネルギー温存しておきたいのでペン入れに。なんでそんなに当たりだけ取っときましょう。ちょっと斜めになるだけでも結構崩れやすくなっちゃうので気をつけます。で私の場合はファンの方が造形師の方がういちくんを作ってくれたので、よくこれを参考にさせていただいてます。綺麗ですよね。でこういろんな角度に自分の好みに回せるんで、これを見ながら描くこともあります。私も結構つい夢中になって書き込みすぎてしまうタイプなので気をつけてます。当たりを取っておけばいい場所はだいたい目と鼻の位置、あと髪の毛のアウトラインとかそのくらいですかね。気をつけなければいけないのは生え際が上すぎたり下すぎたりしないようにしないといけないので、私は割とおでこ広めのキャラが好きなのでおでこは広めに取ってます。
で今は下書きなので、もうコマの枠からなんぼでもはみ出してください。基本的にはデッサンの知識っていうのはあった方が苦労はしません。あるに越したことはない。あってもなくてもどっちでもいいとは思います。なくてもまあイラストとしては描けます。ただ知ってさえいれば困ることがない。いわゆるスランプっていうのになる人たち少なくないと思うんですけども、デッサンさえ知ってればなんかおかしいなっていう場所に気づけるので、そうですね、あんまりなんだろう、私の絵なんかおかしい、でもどこがおかしいのかわからないっていうことはなくなりますね。スランプっていうのには私いまいちここ10年ぐらいはもうなったことがないですね。でも描けない輪郭があったとしても骨の形とかどこに肉がつくのかとか、ここにこういう骨があるよなっていうのを理解しておけば、ある程度そこから肉はつけていけたりするので、やっぱりデッサンの知識はあるといいと思いますよ。はい、こんな感じですね。はい、これで下書き終了です。はい、そして下書きからペン入れまで1時間ほどかかりました。さすがに全部はだるくて見てらんねえと思いますので、皆様もここからは私の解説でナレーションで、ちょっとアナログっぽく見える方法を説明させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、要点3つあります。1つ目、ペンは枠線の外側がいきなり噛んだね、外側から勢いよく書くということですね。先ほど下書きの時に好きなだけはみ出していいよって、下書きだからはみ出していいよって言ったと思うんですけども、それはペン入れでもはみ出すことができるんですね。これはもうデジタルならではのところだと思うんですけども、レイヤーを1枚別のレイヤーを作って、で外側からガッとはみ出して書くととても勢いのついたいい線になります。これもアナログの人はやっぱりね、コマの外からはみ出して書くっていうのができないので、もうなんならアナログよりも勢いのついたいい線が描ける可能性もあるんですね。これはデジタルの強みなので、ぜひ使っていただきたいと思います。はい、そして松見さんがどんどん仕上がっていっておりますね。おじさんの描き方も今度いつかやりましょうかね。おじさんのポイントいくつかポイントがあるので、そうですね。そして、ちょっと無駄話を挟みながらいきますけども、2つ目、ペンの太さ今の3倍にしてみてください。ペンの太さは今の3倍、これもですね、デジタルの罠というかデジタルあるあるなんですけども、デジタル始めたばっかりの頃特に陥りやすいんですよね。書いた線が想像してたよりも細く印刷されてしまったと。この現象はよく起こります。もう誰もが通る道なので、これは私も何度もプリンターで印刷してみて好みの太さを見つけたことがありましたね。もう十数年前ですけども、もう慣れてくれば大体わかるんですけど、デジタルっていうのはどこまでも細い線が描けちゃうんですね。アナログのペンとか G ペンとかだったら限界があると思うんですけど、デジタルは本当ドットレベルで細く描けてしまうので、そしてパソコンではそれが見えるんですが、印刷してしまうと飛んじゃうんですよね、細すぎて。で、細すぎて印刷が飛んじゃうなって思うことがやっぱりデジタルになって増えたなって印刷所の方も言ってました。なので迫力が出ないとか、見せ駒でもうちょっとなんか駒を止めたいのに、なんかこういまいち駒が止まらないふんわりした感じになってしまっているっていうので、もしお悩みの方がいたらペンの太さ思いっきりやりすぎかなっていうぐらいまで一旦太くしてみてください。これもやっぱりアナログに準じた線ぐらいがいいと思います。 0.5 から1ミリぐらいが一番いいんじゃないかなと私は思ってるんですが、そうだな、筆圧の細いじゃない、筆圧の弱い人
これもデジタルの方が有利です。筆圧の調節がパソコン上でクリップスタジオ上でもできますし、液晶タブレットの設定でもできますので、アナログの 0.5 ミリでも筆圧弱くて細くなっちゃうっていう人でもデジタルの方が太い線が自分の力で太い線がガッと描けるので、この設定を一回見直してみてください。はい、今ロギさんのベタ塗ってるんですけど、そうそう、ベタも私ペン入れと一緒にやれちゃうのも、これもデジタルならではかもしれない。もしかしたらでもどうなんだろう、アナログってどうなんですかね。一旦ペン入れしてその後ベタ塗るのかな、普通は。私はペン入れと同時にもう真っ黒に髪の毛塗るんですよね。いちいちペン入れした後にベタで線が潰れちゃうのがなんか悔しいじゃないですかせっかくいい線描いたのにベタで潰れるのが悔しいんで、もう描かずにバーって塗っちゃいます。はい、ロギさんの髪の毛を今描いておりますね。はい、そして3つ目、ペンのストロークは短く。はい、これもデジタルとアナログの差なんですが、アナログで描いてる人のストロークが短い理由っていうのは、インクがなくなっちゃうからですね。デジタルはインクはなくならない、無限に描けるので、一本線をこうパッと引いてしまえるんですね。ただ一本線っていうのはこうあまりにつるっとしすぎてて、人の手が加わってないように見えてしまうものって、パソコン画面では綺麗なんですけど、印刷に出してしまうとどうしても書いたものに見えなくて、こう表計算のようなそういう目の滑り方をどうしてもしてしまうんですね。なのでストロークを短くして太い線を描く。アナログの人は一本線に見えても細い線を何回も何回も重ねて一本の線を描いていくんで、私もそのやり方に準じてます。基本的にデジタル使ってるくせに描き方はすごいアナログの描き方を真似してるんですよね、私。なので私の G ペンのリアル G ペンのツールを使って G ペンっぽくなるっていうのはアナログの人の真似をしてるからだと思います。なのでぜひいい線を描きたいと思っている方、スカベルみたいな太くてアナログっぽい G ペンっぽい線描きたいなって思ってる方、よかったら、今挙げた3項目真似してみてください。あまりに機能が多すぎるんですね、クリップスタジオって。多機能すぎて、でどれを使ったらいいのかわからないというか、その多機能を全て知っておかなければ漫画が描けないと思ってる人が結構いるかもしれないですよ。漫画家さんって結構こうデジタルを駆使してるんでしょって思われるんですけども、私は割と不便さを残してた方がいいと思って、アナログの時の不便さをですね。っていうのはいろんな機能ある中で、これだけ使おうと、これだけピックアップして使おうと、100色の色鉛筆の中で10色だけ使えば情報量として読んでる人に負担がないんですね。写真をそのまま背景に使えば綺麗なんですよ。情報量もすごく多いし。でもそれが漫画で読んでる時に10ページ20ページで進んでいって、その背景がずっと入ってると読み手に情報量が多すぎて疲れてしまう。何を見たらいいのか読み手が察することができなくなってしまうっていうのが、ちょっとデジタルの何でもできるがゆえの良くない点だと思ってるんですよね。なのでぜひそうだな、自分で、このくらいのクリスタの機能さえ使えてれば私は負担なく書けるなっていう自分の妥協点をちょっと見つけてください。便利だけど私にはいらないやっていうのも全然ありです。便利なのになんで使わないのって言われても、知るかそんなんていう精神で書いてください私は別に不自由してないからええねんと。やっぱり所詮道具なんですよ。使う側にならなければいけない。多機能すぎて振り回されがちなので、デジタルってやっぱりデジタルに使われてはいけないので、道具を絞る
でまとめます。1つ、ペンは枠線の外側から勢いを書いてみてください。2つ目、ペンの太さは今の3倍です。で3つ目、ペンのストロークは短くしてみてください。以上が私のいい線を書くためのポイントだと思います。はい、だんだん仕上がってまいりましたね。ロギさんの髪の毛を描いて今も必死に眉毛を描いたり消したりしてますけどもやっぱり表情、目は大事なので、やっぱここは力入ってますね。で折り曲げの機能とかそういうのも私全然使います。細かいニュアンスの出し方だったらもういちいち書き直さないで変形ツールとかも全然使えますんで、機能としてはあるので罪悪感持つことはないです。仕上がり良ければ全て良しの精神でやってみてくださいはい、そんな感じで仕上がってまいりました。はい、完成しましたね。スカベリ流いい線の引き方いかがでしたでしょうか。次の動画はこれに背景を加えたトーンの貼り方と便利な機能があるので、それを紹介していきたいと思いますので、ぜひご覧ください。ありがとうございました。